はい、おはようございます、こんにちは、こんばんは。隣の楓です。実家ね、にあるし、まあある市なんですけど、東海道の宿場町として、ある町なんですけども、ちゃんとした和食屋さんっていうのはないなぁと思ってて、まあ一応ね、 和食屋さんもどきみたいなのはあったりとかあるんですけど、あの、なんて言うんだろう、ちゃんとしたっていうのかな、ちゃんとしたというのかな、まあそういう和食屋さんがないなぁとか思って、まあ一応あることにはあるんですけども、1箇所2箇所くらいでしかなくって、でそのうちの1箇所っていうのは、まあ、グループというかチェーン店みたいのがあって、まあ、3店舗ぐらいあって、でそこはまあ冠婚葬祭も含めて、オーダーができるものところなんですけども、もう一箇所ね、本当にちゃんとしたっていうかね、そういう冠婚葬祭もできるし、顔合わせですね、結婚する時の顔合わせなどもできるようなところがあって、でまあ他のね、横浜というか戸塚あたりとか藤沢とか小田原とかはそういう名残がまあまああるんですけど、うちのまあ実家の方はね、なんか少ないですね。その3代4代続いてる和食屋さんっていうのは少ないなという印象ですね。まあ本当に何店舗かあればね、まあ、七五三はこのお店、成人式はこのお店とかっていうふうに分けられるんだけど、2店舗だけじゃねえっていう、まあこだわりというか、なんかあるんですよね。そういうことってないですかね。だからうちのおばあちゃんの米寺のお祝いなんていうのは市外にあるところで、やったんですけども、まあ、もちろんね、送迎のバスをやってもらって行ったんですけども、どうしようかねっていう感じですね。皆さんはどうでしょうか、そういうちゃんとした和食屋さんっていうのは周りにありますか。ちょっと教えていただけたらと思いますが、よろしくお願いします。